新鮮なニンジンとパンダ。この弓はダメか。なんかない。何もないのか。あれがあっちだよね。多分あの煙っちゃってんな。あれか。ちょっと待ってな。そっちにもなんかあるよな。誰かいるかも。あ、落ちちゃった。おお。なんだこれ。お馬さんのあれか。わあ、すごい、なんかこの。なんつうの、まあ絵的にもすごいリアルなんですけど、なんだろう、もう知らない土地をこう歩いてる感がすごい。そういうリアルさがあるな。あ、獣道。あれ、こっちで合ってんだよな。合ってるね。ん？右前方？あ、だな、あ、いいんだ、いいんだ、いいんだ。これ、隠密ってどうすんだっけ？あ、これか。いや、さっき山賊をあんな二月ぐらいで倒せたのは、やっぱりこの剣の威力がすごいってことなのかな。しかも弱攻撃で。さつきでしたね。当たりどころが良かったのかな。いやー、このヒットポイントをなんとかしたいな。なんか怪我と回復。はい。回復ポーション見ましょう。出血はしてないんだよね。もうこれ単純にもう寝るしかないってことかな。寝れねえんだよね、まだ。寝かせてもらえない。わあ。お魚釣りとかしたいな。どういうこと？バットしてなかったのにバット注意報が出たよ。してたら しまった方がええでってことかな。ああ、皆殺しかな。誰もおらん。へえ、あかん。あかん。いるんだ、やっぱり。だから俺夜に来たかったのに。や、うわ、来てるわ。
見えきたか。そこには近づかない方がいいな。まだここでやるべきことない。え、くそ、早くここを立ち去りたい。でも先に二人の演奏しないと。はい、雷がすごい。え、カモミール、お、錬金素材ってこと。スって何。対岸にどうやってこと。渡れっか。ここあれだろう、あの子ね、こっから俺馬奪って走ったんじゃないっけ。ここで誰もいない。そこの、そうだよね、そこから裏手に。誰もおらんか。あの子も殺されたかな。あ、でも一緒に逃げたのかな、あのラジック教だっけ。そうだって人いたら無理だよな。どうすんだろう。煙が上がってるってことは焼き払われてもどっかに。いや、でもさっきいたのは何や、山賊。あれ山賊だったら戦えばいいんだけど、ちょっとこっちに人がいるかどうか。身なり的にはでも山賊っぽかったか。あら、燃えちゃってる。あら、いけない。あ、いける。うわ、落ちるやつじゃないの。あ、結構強引にいけるんだ。町の正門から入んなきゃダメってことかしたら。正門っていうか、おー、草むらの中を。大丈夫。あれ、ここも入れない。あれ、どっから入ればいいんだ。どっ
か一部壊れてたりするのかな。こんなん頑張ればよじ登れそうだけどね。あ、開いてる。誰かいる。スローで入ってる。山賊がもう徘徊してんのか。あの辺で殺されたんだよな。こっちから回ってた方が良くない？誰がいいか分からん。ああ、なんてしてジャンプしようとして三角押しちゃうんだよな。くそー、キーコンとかなかったよね。いけないか。キャベツ欲しいな、キャベツ。どんなの？そこそこ綺麗な街だったのに、こんなありさまになっちゃって。あ、アメデルパン取ってしまった。うまっ、運馬が。あ、これ食べっか。あの右上に豚マークが出たんですけど、あれは何ですか。あ、満腹度が 114% になったってことは、豚になっちゃうざますってこと。過食。手先が不器用になる。へえ、満腹だと不器用になっちゃうんだ。ってことは高倉健はずっと満腹状態だったってこと。マジ。タイマチ。あんたは奴の味方だったのに殺された。は、最後まで犬飼いに逃げ出さず、家族も見捨てずに。これ誰だっけ。俺たち豚マークがイライラする。パパン、恨むなよ。そんな、そんな。どうして。ビアンカ。違う、君のはずがない、ビアンカ。君にこんなことをした奴らを見つけ出す。いや、見つけたじゃん。絶対に見つけてやる。すでに。少し待ってて、父さんと母さんの埋葬が済んだら戻ってくるよ。おう、君をこんな風にしておけない。ビアンカの指輪、これを愛する君の形見として、あ、持っていて。なんてことだ、ビアンカ。なんもねえな。
か。いやー怖い。遺体がないとかあるかな、もしかして。はっ、あったわ。父さん、なんで死んだんだ。ひどいよ、一人にするなんて。ごめんなさい。いい息子とは言えなかったよな。けどもう二度と逃げたりしない。もうこれからは立ち向かう。逃げちゃダメだ、フラグが立ちましたね。こんなことした奴を必ず見つけ出すから。いやいや、顔も覚えてる。必ず見つける。見つけたとは言わないけど、向こうから来たと。でもまずはシャベルを探さなきゃ。埋葬しないと。母さんのそばで眠りたいって言ってただろ。あの木の下か。ほら、ああ、シナノキの下で。今はそれくらいしかできないから。声がしたな。道はどうなってる。急がないとあの犬の餌になってしまう。うわー、すっかりやられちゃってんな。何もあったかね。これ何？あー、全部持ってかれてる。この後は何？シャベルね。後はこう走りながらだと方向ってこうなんかうまく変えられないんですよね。自由に変えられない感じですね。走りながら右左を押そうとしてもらう。ちょっと今カクカクって今左グッと押してんのに左見なかったんですよね。犬の声が嫌だな。犬ぶっ殺したいな。違った。黄色はギリ食べれるってことか。ちょっと今豚ちゃんなんで。
こいつらが持ってるってことないの？シャベル。そんなことはないか。え？遠吠えしてる？狼がいるのか。そういえばあいつも殺されたのかな。なんだっけ、あのお金返さないやつ、クネッシュ、クネッシュハンマーのクネッシュくん。あれ、クネッシュの家ってこれじゃなかったか。ここにあの水があってさ、ああそうだな、クネッシュの家がこれだわ。完全に燃やされてんな。